はい、西川マネジメントセンターの西川です。本企画はですね、19冊目の新図書、1億円の一部というですね、出版記念として企画いたしまして、1分をつなげていくというのですね、皆さんお忙しいでしょうか、できるだけコンパクトにまとめるというので、一度チャレンジしています。で、趣旨はですね、事業のスケール化っていうことで、事業の売り上げを拡大していくっていうのはもうやる気とかそんなものじゃなくて、マネタイズの科学ですよということで、その技術論に徹して頑張ればできるとか、そういうことは当然抜いて全てをお話しいたします。